やずきウルフ .com のやずきウルフでございます。そして今ご覧になっているのはオオカミちゃんブルフォトショップでモノクロのイラストに色をつけるのはどうすればいいかちょっと説明したいと思います。今私が描いているのは私のカードゲームのアサシンというカードですけども、そしてご覧になると思いますが、背景にはもう色がつけてますが、キャラクターはモノクロです。でもこのモノクロのイラストに色をつけたいです。こうするのに最初はこのモノクロのレイヤーを選択して、今キャラクターが載せてあるレイヤーを選択して Ctrl-U を押すことで色素サイドを出してください。そしてこのボックスをチェックすることで色をつけます。これは好きな感じで自分の好きな色を選択するといいと思います。このキャラクターはこの色にしたいということではないですけど、一応モノクロより色の基礎があった方がいいと思います。それで今基本の色の真逆の色がいいかもしれませんけど、まあ、後でもっと細かく説明します。とりあえずストーリーができたら新しいレイヤーを作って、そのレイヤーをカラーモードにします。この例はカラーモードになったら普通に 100% のフーテイメイドのブラシを選択して、そのブラシで色を上に描いてみてください。これで色が変わります。とりあえずその色はあまり気にせずに適当に色を選択して塗っても OK です。そしてまた服は違う色にしましょう。また言いますが、この色は今の段階であまり気にしなくてもいいです。後で色を変えるので、とりあえず今はどのところを違う色にしたいか決めることは重要です。塗ってないところがありますので、肌の色を選択するのにAltを押してこのままで選択すれば、ある程度色を選択できますが明るさが変わってきますね。だから塗った色と全く同じ色を選択するのに、まずは下のレイヤーの目玉を押して隠します。あ、すいません、背景も隠さないといけない。はい、それで本当に塗ってる色が表示されています。この状況で Alt を押して選択すれば、先に塗った色と全く同じ色を選択できます。その後はまた下のレイヤーを戻しても結構です。次は髪の毛を、まあ、その髪の毛の前に目のところを白塗ってみよう。
完璧じゃなくてもいいかもしれないけど、後でまた直しますね。じゃあそれで結構変な色になってますね。でもこれからいいこと教えます。まずはこのなんか思い出してるところがありますね。この色がちょうどなんか中途半端な感じで、これをきれいにするのに下のレイヤーを選択して、選択ハニーツール、ツールを使います。私は上のレイヤーを、上のレイヤーの目玉を隠します。これは別にしなくてもいいですけど、でも私は何やってるか見やすくするために隠します。そしてこの選択ツールで外選択します。そしてシフトを押しながらこれも追加します。まあ、自分のスケッチによるんですけども、例えば、コクリンはちょっとはみ出しているところは下のレアにもありますけど、でも例えばこれはすごく綺麗でしたら、もう完全に背景とキャラクターを区別できるね。そしてできたら上に行って、またこのレアを選択して、この状況でマスクを作ります。マスクと選択したところは白になって、選択してないところが真っ黒になる。まあ、でもこれを実は逆欲しかったので、 Ctrl I を押すことで、まあ、逆にします。そこで外が隠してますね。そしてここは表示されてます。マスクはこの風になっていますね。まあ、それ綺麗じゃないので、マスクレイヤーを選択して、黒で、欲しくないところを隠してます。まあ、下のところは私は後でやりますので、とりあえず、顔のところに集中してやりましょう。それがある程度大丈夫ですね。そしてこの色はちょっと違う気がします。だからこの色を変えるのに、多分結構みんなはいろんなレイヤーを使って髪の毛は一つのレイヤーで、頭が一つのレイヤーとか、全部レイヤー一つずつやってくるかもしれませんが、私は一つのレイヤーでこの 100% のフルトメイドのブラシでパーツごとに違う色をつけて描いてます。これは選択ハニーレイヤーと言ってもいいでしょう。そしてこの状況だと別に選択ハニーツールを使って好きな色を選択できます。そしてその色のところを選択したままで、一応こっちも選択しましょう。シフトを押しながら追加できます。 Ctrl-U を押す。 Ctrl-U で色を変えられます。これで色を試してみて、どの色が一番いいか決めます。例えば私はこの色が好きですけど、ちょっと明るいかな、もっと暗い方がいいかなと思ってる。ですがこれはカラーレイヤーですので、メイドは
ここで変更できません。なぜというなら、まあ、少しできますけど、ちょっとあの本当に明度を変えたいんでしたら、カラーレイヤーじゃなくて下のモノクロのレイヤーをやった方がいいです。ここでコントロール U を押して、また明度を、はい、この感じで OK ですかね。あとはコントロール D で選択範囲を削除して、まあ、今回は晴れ色を選択します。もしこの選択範囲の、何と言いますかな、これアリみたいなやつを何と言いますか、他に一応もっと綺麗な感じで見たいんでしたら、コントロール H を押すことで選択範囲を隠すこともできます。隠してからコントロール U を押して、また色をコントロール D で選択範囲を削除して、また今回は髪の毛を選択してコントロール H で隠して、コントロール U で色を変えます。それいいかな。それでさっき色がつけてないイメージが色つけてます。これはなかなかいい描き方だと思いますが、それでなんかモノクロのスケッチに集中して、モノクロ の問題を全部できたら、その後だけ色々もつけて色を調してみる、すごく自由な描き方ですので、例えばいろんな色を試してみて、どんな感じが一番いいか簡単な色を試します。一つだけなんか注意した方がいいことは、もしモノクロのところはモノクロのところに本当に真っ黒か真っ白のところがありましたら、その真っ白は色になりません。なんか真っ白は真っ白、どんな色を上に描いても。真っ白のところがありますから、例えばここは真っ白ですから、なんか色がつけません。ですので一応下のレイヤーに全部ある程度なんか色というか、そのトーンつけて、その上になんかハイライトと影を描いた方がいいでしょう。もし興味あれば、違う時にもっと細かく説明したいと思いますが、とりあえず今回の動画でこのところで終わりたいと思います。一応私はコミティア、来月の5月5日コミティア100のイベントに参加するつもりですので、もし東京にいらっしゃいましたら東京ビッグサイトに来てください。このラモーシャというファンタジーカードゲームを売るつもりですので、どうぞ聞いて話しかけてください。あとはその次の週の東京デザインフェスタのイベントも、また東京ビッグサイトで行っているイベントにも出展しますので、もし時間がございましたら聞いてください。